聖クルアーンにおける最大の科学的奇跡とは何か。聖クルアーンにおける最大の科学的奇跡について、私たちは絶対的な自信を持ってこう断言できます。それは、この経典が、当時の世界に溢れていた迷信や誤った知識を何一つとして取り入れなかったことです。預言者が生きた時代、世界は非科学的な神話や虚構に支配されていました。しかし、聖クルアーンはそのようなすべての迷信から完全に守られています。無神論者たちがどれほど総力を挙げ、あらゆる手段を尽くして攻撃しようとも、確定した科学的事実に明白に反するアーヤを、この経典の中からたった一つとして提示することはできていません。まさに、この誤りからの絶対的な保護こそが、この書が人間によるものではなく、神、アッラーから下されたものであることの揺るぎない証明なのです。聖クルアーンには、様々な形の科学的奇跡が含まれているのか。もし、この聖クルアーンが誤りから守られた経典であり、科学的テーマに触れるアーヤが1000以上も含まれているならば、そこに、近現代になって初めて観測された科学的事実が記されていることは、極めて自然な期待と言えます。しかし、私たちはクルアーンの表現形式、テキストの性質について理解しておく必要があります。クルアーンは、当時の読者が信じていた概念に真っ向から衝突するような科学知識を、唐突に突きつけるようなことはしません。なぜなら、あまりに飛躍した知識は人々に、嘘だと否定、不信仰させる原因になりかねないからです。そのため、クルアーンに記された科学的知見は、暗示や示唆、イシャーラという形をとっています。人々が科学的知識を積み重ね、その段階に達した時に初めて、その真意を理解できるようになっているのです。また、これらの科学的示唆は、それ自体が主目的として記されているわけではありません。聖クルアーンは、科学知識を詳細に解説したり教えたりするために下された、科学教科書ではないからです。クルアーンの真の目的は、人々の宇宙観を科学的に修正することではなく、唯一真信仰、タウヒード、信仰、崇拝における概念を正すことにあります。つまり、創造物を通して神の偉大さを、黙想し、服従し、洞察することへと導くためなのです。聖クルアーンは、人間の知識と行動のあり方を正すための導きの書、ヒダーヤであり、それが本来の目的です。この導きという文脈の中で、星々、雲、天、風、植物、大地、月、そして大地の形成といった創造の神秘が語られます。科学的な示唆は、まさにこの文脈の中に現れるのです。これらの科学的示唆が、現代科学の到達点と一致していることを考察し、そこに秘められた奇跡、イージャーズを明らかにすることは、非常に素晴らしいことです。それはある人々の確信を強め、またある人々を真理へと導く光となるからです。科学的奇跡、イージャーズを考察するための規範。聖クルアーンにおける科学的奇跡を特定する際には、以下のような指針、規範が必要です。科学的根拠の正確性、その科学的命題が、極めて高い正確性と実証性を備えていること。表現の明確性、聖クルアーンの中に、その事象を指し示す明確で明白な示唆があること。解釈の限定を避ける、科学的奇跡による解釈こそがその説、アーヤの唯一の解釈である、と断定しないこと。むしろ、それはクルアーンの語彙の精密さを示す、解釈の一側面であると捉えるべきです。もし将来、その科学的説が誤りだと証明されたら、という問いに対して、科学的奇跡を考察する際の規範を正しく理解していれば、この懸念は解消されます。クルアーンにおける科学的示唆の考察は、あくまで、補強的な洞察、イステューナースとして行われるものです。これは、かつての偉大な解釈学者たちが、経典の民、ユダヤ・キリスト教徒の伝承を引用して解釈の助けとしたのと同じ原理です。預言者ムハンマド、彼にアッラーの平安と祝福あれが、経典の民が語ることを、鵜呑みにして信じてもいけないし、即座に否定してもいけないと教えられた通り、それらの伝承は推測の域を出ないものですが、解釈の幅を広げる参考として重宝されました。同じように、科学的示唆に基づく考察も、私たちが真理をより深く理解するための参考であり、その考察自体が、無ビュー、絶対に正しいであると主張するものではありません。それは称賛されるべき知的な、個人的見解、イジュティハードであり、クルアーンの表現を読み解くための一つの切り口に過ぎません。決して、それなしではクルアーンが理解できないという唯一の手段ではないのです。
聖クルアーンという奇跡のテキストは、あらゆる時代、あらゆる文化、あらゆる世代において、常にその時代の兆しであり続けます。アッラーは、我が真実の兆しを地平の彼方において、また彼ら自身の中において彼らに示すであろう。それが真理であることが彼らに明白になるまで、あなたの主が、すべてのことの証人であられることで十分ではないか。フッシラ章53節。科学的に証明された奇跡、聖クルアーンの科学的真実性。現代科学によって近年発見された、1400年以上前の聖クルアーンに記されている7つの科学的事実について述べていきます。第一の事実、宇宙の起源は、水か、塩か。古代、人類は、水こそが宇宙の根源であり、すべての源であると想像していました。この概念は、古代シュメール、バビロニア、カナン、エジプトの神話に共通しており、当時の近東、中東の支配的な文化でした。彼らは、最初の水が創造の第一物質であると信じていたのです。シュメール神話、宇宙の源は、ナムミューであり、その名は、母なる水を意味します。バビロニア神話、世界は、キアマットという原初の水から生まれました。古代エジプト神話、ヌンと呼ばれる母なる水が宇宙の源であると考えられていました。カナン神話、宇宙の起源として、ヤム水が登場します。インドや日本の古神話、同様に、原初の水に関する記述が見られます。これは古代世界の共通認識であり、当時の文化の影響を受けた聖書の解釈者たちや、ギリシャ哲学者のタレス、サリズも同様に、水は万物の根源である、と唱えました。しかし、預言者ムハンマド、彼にアッラーの平安と祝福あれに下されたクルアーンは、宇宙の初期物質は水ではなく、ドゥハーンであったと告げたのです。それから、アッラーは天に向かわれた。その時、それは煙ドゥハーンであった。フッシラ章11節。という言葉は、宇宙の起源が冷たい水の湖ではなく、灼熱の何かであったことを裏付けています。宇宙が極高温の状態から始まったという知識は、現代科学が到達した結論であり、クルアーン以外にこれに先んじた書物はありません。天体の星々が形成される前、それらは、の状態でした。それから、アッラーは天に向かわれた。その時、それは煙であった。フッシラ章11節。科学的に見れば、とは燃焼や爆発によって生じるガスの高密度な状態を指します。これは、恒星や星雲、天体が形成され始める初期段階の科学的描写そのものです。宇宙の煙、宇宙人は現在も存在しており、それが凝縮して星や星雲が現れることは科学的に証明された事実です。ハーシェル宇宙天文台の公式サイトによれば、私たちが宇宙人、ダストと呼んでいるもののより正確な名称は、スモークです。宇宙の天体は、初の水からではなく、から誕生したというこの描写は、クルアーン独自の表現であり、他の誰よりも先んじていました。そして今日、この描写は揺るぎない、科学的事実となっているのです。第二の事実、天宇宙は構築物である。我らは力を持って天を構築した。そして我らは、確かに拡大しつつあるのである。ザーリアート章47節。アインシュタインの一般相対性理論の基盤にあるのは、天は構築されている、という事実です。現代物理学において、時空、時間と空間の連続体は、天体がその上でたわみを生じさせる、実体的な織物、ファブリックであるとされています。1916年にアインシュタインが執筆した一般相対性理論の論文において、彼はこう記しました。空間は単なる空虚ではない。出来事が展開される単なる舞台でもなく、エネルギーや質量によって影響を受ける基礎的な構造物である。この言葉は、物理学誌、アナーレン・デア・フィジークに掲載されました。つまり、上空は私たちが目視するような単なる虚無ではなく、実体的な構造物なのです。2016年、アインシュタインの論文から100年を経て、時空の歪みである重力波がリゴプロジェクトによって実際に観測され、2017年のノーベル物理学賞を受賞しました。現代科学は、天が単なるカーテンではなく、実体のある構造物であることを証明しています。第3の事実、膨張する宇宙。我らは力を持って天を構築した。そして我らは、確かに拡大しつつあるのである。ザーリアート章47節。アインシュタインの時代まで、人々は宇宙を、静的宇宙、スタティックユニバースであると考えていました。宇宙は膨張も収縮もしない固定的なものだと信じられていたのです。
しかし1929年、宇宙観を永遠に変える科学的発見がありました。宇宙は不変ではなく、時間とともに膨張、拡大していることが判明したのです。これはハッブル望遠鏡によって観測され、現在では天体物理学者アンドリュー・リドルが述べる通り、疑いようのない科学的事実であり、ハッブルの法則によってその膨張速度も測定されています。驚くべきことに、アインシュタイン自身、静的宇宙を信じていたことが、人生最大の科学的誤りであったと認めました。1400年前のクルアーンが、現代科学が発見する遥か以前にこの驚くべき事実を述べていたのです。第4の事実、地球の呼吸。また朝が、呼吸する時の朝よ。タクイール小18節。朝、太陽光が地球の表面を温めると、地表の熱が空気に伝わり、温められた空気は膨張して上昇します。その場所には上空の空気が流れ込みます。この上昇した空気は、夜間に生物が呼吸した結果生じたものであり、朝になると新鮮で正常な空気と入れ替わるという現象が起こります。これは熱対流として知られるプロセスですが、まるで地球が巨大な肺を持っていて、朝になると呼吸しているかのようです。クルアーンは、この現象を朝が呼吸するときという言葉で、極めて的確に表現しています。これは火ではなく、二酸化炭素を含んだ空気を排出し、新しい空気に入れ替えるという、地球の呼吸とも呼べる科学的事実を言い当てているのです。第5の事実、消された月の光。我らは夜と昼の2つの印を設け、夜の印を消し去り、昼の印を見えるものとした。イスラー書12節。夜の印は月、昼の印は太陽です。夜の印を消し去りマフワナーとは、その光が消えたことを意味します。かつて月は太陽のような火の塊だったのでしょうか。現代の地質学において、これは月に関する最も重要な発見の一つです。カリフォルニア大学のダグ・マクドゥーガル教授によれば、月は実際に火の塊でした。NASA も公式ウェブサイトで、月の進化と題する動画を公開し、月がかつては灼熱の塊であり、時間の経過とともにその光が失われていったという科学的事実を伝えています。イブン・アッバースやアリー・アッターが彼らを喜ばれますようにも、月のかつての輝きと、現在見られる黒い斑点は、拭い去られた夜の印であると説明していました。1400年前のクルアーンに、なぜこのような詳細な科学的事実が記されていたのでしょうか。第6の事実、海の内部波。あるいは、深海の暗闇のごときものである。そこでは波が幾重にも重なり、その上をまた別の波が覆っている。ヌール章40節。深海の暗闇の中の重なり合う波、すなわち、内部波、インターナルウェーブスの存在は、現代科学によって近年発見されたものです。これは海岸から眺めたり、海中で泳いでいても知ることはできず、衛星観測によって初めて明らかになりました。この内部波は、海面の波よりもはるかに巨大で、時には600フィート、約180メートルもの高さに達することもあります。この海の微細な構造を、1400年前の預言者がどのようにして知ることができたのでしょうか。第7の事実、生命の源としての水。アッター、思考なるお方は仰いました。我らは自らあらゆる生き物を作り出したのである。預言者章30節。これは今日の生物学における最も基礎的な原則の一つです。すべての生命体の組成において、水は不可欠な要素として含まれています。今日、地球外生命体を探索している科学者たちは、他の惑星で直接、生き物を探しているわけではありません。彼らがまず探すのは、水です。なぜなら、水なくして生命は存在し得ないということを彼らは知っているからです。アッターはあらゆる生き物を自ら創造された。三つ秋45節。以上、1400年以上前の聖クルアーンに記され、現代科学によって証明された7つの科学的奇跡を挙げました。これほどまでに正確で深遠な事実を、預言者ムハンマド、彼にアッターの平安と祝福あれが自ら書き上げたなどと、どうして主張できるでしょうか。これこそが、万物を地質される思考なるアッターのお言葉であり、アッターがその使徒ムハンマド、彼にアッターの平安と祝福あれに授けられた啓示であることの揺るぎない証拠なのです。